俺買ってくるわ、休みの日に。いい報告ができるように頑張ります。札幌記念も勝つし、頑張ろうと思う。自分も今日取り返してくるわ。シンフォギアポーって俺は応援してるで、お前のことを。ガミタル団のあの切り込み対象と思ってるから。もうなんならナンバー2はお前だって。わいわって、足軽なお前ならできるって。クソクギやけど頑張れよ。絶対やばいで、わーらんぞ。ほんと20スロとか地獄やろ。シンフォギアとか12とか13とかそんなレベルなんやないん。そんな回る台ないやろ今。それでもやるんか、シンフォギアを。それはもうあなたの快楽のためだけにやってるのではないですかって。一回ちょっと深呼吸してみてはどうでしょうかって。俺はそう言いたい。負けてほしくないから。ガミタルダンとしてって勝てる戦いをしてほしいんだ。祈祷戦1万5000発出しました、これで8連勝って。はおい、どういうことやこれ。なんかおかしくね。勝てる人は勝てるっていうことですか。っていうか今思ったら、俺これどうしたらええん。あかりのあさりの酒蒸しはもう。18まであるからまあいいだろう。これはまた今日明日16じゃろ、まだ使えるな。うん、冷蔵庫でしまっとこう。ビールは何がいいって。おいおいバード星人って、そんな悪いですよって。スードラだって。はい、スードラが一番スコ。うこのクズって、カラカラじゃなくて出汁が出ないって。出汁はあのスープっていうかあの茹で汁に塩を加えとんで、それであの調整するんで、プロは。だから大丈夫なんだわ。その辺の調整はなんとか俺も頑張ろうと思う。ではお疲れ様でした。初心者なのにって。いや、何回もやって成長していくもんだから人って。そのうちあんなファミマのね、敵合いのもん使わんでも作れるようになると思ってます。乳化でトロッとしたソースになるように頑張ります。ではチャオです。お疲れ様でした。